はい、じゃあよろしくお願いします。今回は英語の並び替えシリーズの第2弾をやっていきます。で、前回同様3問ね、問題やっていきますので、まずね、この状態でやってみたい方はぜひ動画止めてやってみてください。ではまず1番から解説やっていきましょう。はい、ということで、まず、まあ、会話文なんですが、まず A が Excuse me, please bring my bag to me と言ってると。で、まあ、Excuse me、 これはね、もう決まり文句ですいませんっていう時に使います。で、Please bring my bag to me なんですけど、まず Please、 これお願いする時に使う、まあ、命令文の仲間っていう言い方もしますけど、で、Please の後ろは基本的に動詞の原型がきます。で、Bring、 持ってくるです。で、何持ってくるかっていうと、 My bag、 私のバッグ、カバンだね。だから私のカバン持ってきてくださいって言ってるんです。で、 To me、 私のところに。だからまあ、カバン持ってきてくださいってお願いしてる、 A さんがね。で、 B さんが OK、 いいよって。で、その後ろに何かを言ってるといった感じです。で、今回はですね、1番と3番が疑問詞を使ってる問題を使いました。つまり今回 Which があります。ここはね、 Who がここがあるんですけど、で、疑問詞、まあ、WH から基本的に始まるやつね、 How とかも入りますけど、で、それは文の最初で使うことがほとんどです。じゃあない時もあるけど、あるけどね。だから Which が来たら、じゃあまず Which から言ってみようと。失礼、大文字だね、最初だからね。ここからスタートしています。で、 Which を使いました。で、 Which はですね、次に動詞、まあ、B 動詞が多いですけどが来る時もあれば、名詞が来ることもあります。噛んでる。来ることもあります。で、which なんですけど、訳がよく、自分、which どっちって、覚えやすいんでね、リズムで言っちゃうんですけど、まあ、どっちって意味があります。で、あと、もう一個余裕があれば、どのっていう意味があるのね。で、さっきその which の後ろに名詞が来るっていうことを言ったんですが、今回結論から言うと、is ではなくて back が来ます。which back って。で、これを持ってくることによって、どのバッグ、どのカバンって、そういう風に使うんです。which は。で、それを使った後に動詞、まあ B 動詞ですね、が来る。で、その順番通りやっていくと、which back 使ったよね、これ。で、B 動詞が、is があるから、is を使って、残り物の yours をこう持ってくる。で、結局これが答えになります。で、どういう意味になるかっていうと、yours、あなたのものです。あなたのもの。だから、どのバッグ、どのカバンがあなたのものですかって聞いてるんです。だから、それ今、固く訳しましたけど、どのバッグがあなたのって聞いてるの。取ってって言われたけど、なんか多分何個かあるんだよね、カバンがね。あ、OK、取るよって。あ、でもどのバッグ？あなたのは？みたいな風に言ってるのがこの文になります。いいかな？ Which はね、ほんと Which is に行くときもあるので、ちょっとこう気をつけなきゃいけないんですけど、まあ、名詞、どのバッグみたいな、どのカバンみたいなつながりができそうだったら、そこをセットでまず組んでみるといいです。で、組んでみて、うまくいかなかったら、じゃあ Which is でやってみようかな、みたいな感じで、まあ、2パターンね、考え方があるんだと思ってください。では2番いきましょう。次ですね、 English ほにゃららほにゃらら me、 もう長いね、選択肢もね。なのでまず B の方からいっちゃいましょう。で、 Really？ 本当？って言ってます。本当？ I think it's easier than math。 で、これですね、今回こっちを並び替えのね、上の問題にしたんですが、ここが問題になってもいいぐらいです。ここもすごく大事で、ちょっとね、B 訳します。先に細かくね。で、SV っていう話を前回やりましたね。その並び替え1の時に。で、ここちょっとやっていくと、I が S、主語です。私はって。で、think、これ思うとか、まあ、考えるっていう意味では、これ V なんですよ。動詞ね。ただ、SV が来てるんですけど、次よく見ると、it。これ、it is の省略形なので、また主語動詞が来てるんです。で、これは前回の並び替えの時にも一問取り上げましたが、自分語を切っちゃいます。そういう場合。で、どういうことかっていうと、I think、私は思います。だよね。で、また SV が始まったってことは、ここから文が始まってるのね。で、この文のことを思ってるっていう訳し方をしてください。だから、もう一回切って、もう一回スタート切る、ここから。で、ちょっとね、こうね、書き方おかしくなっちゃうけど、まあ、SV があると。It is ね。
でもすごく大事なのが、もうこれはね、ER、残。これが来た瞬間に、あ、比較級だと思ってください。で、今、比較級って言われてピンと来ない方は、中2かなのとこで比較級の動画撮ってますので、ぜひ見てみてください。もうこれはね、ER 残来たら比較級も決まりなんです、絶対に。比較、比べてるのね。で、これはもともと、イージー、簡単に、比較級作るために ER がくっついてる。で、ちょっとルールでね、Y が I に変わってますけど、つまり、それは、これ英語のことね、イングリッシュのこと。英語は、まあ、数学です。数学よりも簡単です。ってことを思うんです、私は。B さんはね。つまり、訳していくと、なんか A さん言いましたと。そしたら、本当にって。俺は、英語は数学より簡単だと思うけどね。みたいなことを言ってます、B さんはね。ここの訳し方とか作り方もぜひ覚えてください。すごく大事です。この下のね、ここね。でもね、今回そこじゃないんで、戻りましょう。じゃあ、English から始まりました。これ。S です。ごめんね。主語です。で、なってるんで、次動詞が来ると。V だからね。で、こん中 V 探すと B 動詞の is しかないので、まず is からいきます。English airs。で、この選択肢見たときに、あれとちょっと思ってほしい。で、どれがあれかっていうと、the most。この二つがあったら、あれこれ最上級じゃないって思ってください。これはさっき言った比較級のところをセットで、中2で習うところなんですけど、最上級ってタイトルでもね、動画撮ってるんで、もしよかったらチェックしてほしいんですが、これも the most ほにゃららって最上級の作り方です。本当は EST がつくんですけど、ER が比較級でね、EST が最上級の作り方なんだけど、そのものによっては EST と ER がつけられない単語があるのね。で、それがディフィカルトなの。これ、ディフィカルテストとか、ディフィカルターみたいにつけられない。だから、モーとかモーストをつけるんですけど、なので、最上級作ってみようって思ってください。ザ・モーストがあるから。なので、English is 最上級のね、ほんとシンプルな作り方。ザ・モースト・ディフィカルト。もうこれ最上級、綺麗な作り方ね。だから、is the most difficult を作りましたと。で、あと、for と subject が残ってる。subject 科目ね。なので、これ、me がここにあるから、for me にしたいんですよ、そこは。私にとってって作りたいから、じゃあ、ここ for だなと。for subject me おかしいもんな。ってなるから、じゃあ、subject、ああ、ここに入れてみるかって感じで入れます。Subject、 これ4がギリちょっとごめん詰め込んでいいかな入るこれあギリ入ってんねこれで English is the most difficult subject for me となりました結局これが答えなのねでなんで Subject をそこに入れたかっていうとこれ Subject を一回抜き4も抜きでね訳していくと英語は最もこれ最上級1番って意味だから最もね最も難しいですって言ってるので、ディフィカルと難しいにサブジェクトをくっつければ、最も難しい科目ですになるから、これくっつけて OK なの。で、そこに for me がくっつけば、私にとってが付け足されるだけ。つまり、英語は私にとって最も難しい。あ、もう俺にとっては英語一番難しい科目だよ。って言ってる A さん。そしたら、本当にって。俺は、数学の方が数学より簡単だと思うけどね。みたいな会話を A さん、B さん、2番ではしています。いいかな。ここは比較最上が両方出てくるんでいい問題だなと思ってね、使わせてもらいました。ぜひこの下のところもね、チェックお願いします。で、ラストがまた、ふ、疑問詞から始まるやつですね。ふ、ほにゃららってなって、to music over there となってる。で、もう B はすごくシンプルで、she's my friend. 彼女は私の友達ですとなってる。じゃあ A どうするかってなるんですけど、で、who から始まってます。で、who も基本的には次に動詞。まあ B 動詞が多いですね、who は。あ、そうでもねえか。まあ動詞が来るので、まず is があるから、いて。who is から言ってみる。で、この後ですよね、どうするか。で、ポイントはこの listening なんですよね、listening。
で、この ing を見たときに、やっぱり多くの方が B 動詞プラス ing で進行形というイメージができます。で、これは、そうすると、who、いや、まあ、who をちょっと無視した場合ね、B 動詞プラス ing に持っていきたいんで、who is listening と行きたくなるんです。でもそれは引っ掛けです、今回。そうじゃないと。で、どうするかっていうと、こう、listening はね、こことくっつけます。最後の、to と。で、これをいきなり思いつくのは難しいかもしれないんですけど、listening to、まあ、listen to ですよね。ほにゃららを聞くって。まあ、listen to セットで使うことが多いので、ここに to があることによって、listening がその手前にくっつくかなって思ってもいいし、これ結局結論から言うと、口置修飾っていうのを使います。ちょっと書いちゃうか。これ大事なんでね。これ中3で。習いますけど、ちょっと待ってね。まあ、就職はね、いつも使う就職なんですけど、後ろの位置から就職するっていうんで、口置就職っていうんですけど、まず、who is the girl とくっつけちゃいます。いい？ who is the girl。 あ、これでも後で変わるよ。ちょっと変わるけどね。書き直しますが、一回こう書かせてください。who is the girl。 まず、もし who is the girl だったら、その女の子は誰ですかっていう文が作れます。who is the girl で。で、そこに通ると listening をうまく入れたいんですよね。で、まず通るからいきます。通る。これ背が高いです。そうどこに入れるかっていうと、さっきも difficult subject、難しい科目ってできたように、通る、通る girl にしても背が高い女の子になるだけだから、じゃあ、ガールの前に、トールを入れてみようと。こうやって。Who is a tall girl? その背の高い女の子は誰ですかって言ってるんです。ここまではね。で、さっきも言ってる、じゃあリスニングを最後にくっつけてみます。リスニング。こうですね。で、結論から答えこれなんです、今回。Who is a tall girl listening to music over there? となります。で、何かっていうと、これはね、よくここで自分切っちゃうんですけど、文を。これあれか、答えのとこ切ったらややこしくなるから。ちょっと待ってね。あれだよね、答えだけ見た方見たら何であいつ切ってんだってなるよね。じゃあ、わかりにくい、こうやって切っていい？あの、今説明聞いてる方向けでね、ここで切ってください。どういうことかっていうと、さっきも言ったように、Who is the tall girl? これで、その、背の高い女の子誰ですかって一応文としてはもう終わってるんだよ、成立してる。で、このガールを詳しく説明するために後ろから修飾するんです、ガールを。この listening to music over there、 これがガールを修飾してるので、まず何かっていうと listening to、 まあ聞くだよね、で music だから音楽を聞いてる。で、この listening って ing がついてることによって、ほにゃららしているになります。基本的に。だから、音楽を聴いてる。で、あと、まあ、over there。これはまあ、セットで覚えちゃいましょう。向こうでとか、まあ、向こうっていうキーワードで覚えてください。つまり、向こうで音楽を聴いている、その背の高い女の子誰って。そしたら B さんが、ああ、彼女、私の友達っていう感じの会話になってます。これが口置修飾です。後ろから修飾する。で、今回、あのね、自分の問題は1問、あ、じゃあ1語か。不要な単語、使わない単語っていうのは入れないんですけど、この口置修飾でよく出されるのが、選択肢にこれが入ってきます。ing 形と過去形の ed 形です。で、これはですね、両方口置修飾使うんですが、ごめんね。ほにゃららしている、ほにゃららって就職したいときは、ing を使ってください。口置就職。で、ed、過去形ですね。を使うときは、ほにゃららされた、ほにゃららになります。口置就職。例えば、誰かによって建てられたビルとかって言ったとき。ほにゃららされたね。誰かで作られたケーキとかでもいいですけど。ここの違いはすごく大事です。今回は音楽を聴いてたじゃないかね。聴いているって聞きたいんで、ing を使います。まあ、選択肢には入ってないですけどね。で、口置就職も動画撮ってますので、まあ、この辺はすごく大事ですね。使い方としては。ぜひね、復習もしね、必要な方はやってみてください。では、今回は英語の並び替えシリーズの第2弾をお送りしました。今回もね、ここまで見ていただいて本当にありがとうございました。
ではまたね、ちょっと第3弾まだ用意してないんで、すぐって言えないんですけど、またね引き続き撮っていきますので、もしよかったら次回の方もご視聴ください。では今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。